ミ、教えてくれ。この体はいつまで持つ？細胞、血液、内臓、脊髄、骨組織、筋繊維、体内のあらゆる場所で老化が進行している。常人ならもう立ち上がることもできないはず。やっぱスネークすげえな。今はあなたの気力が肉体を支えているのよ。いつまでなんだ？あと半年。気力下がった。わかりやすいな、スネーク。ダメよ。スネーク、あなたに伝えることがあるの。なんだい？これ以上何を？確かにあなたの身体機能はもう限界に来ている。だけどあと半年と言ったのはあなたの寿命のことじゃないの。どういうことだ？あなたの体内のフォックスダイは完全に取り除くことはできない。もはや通常のウイルスのように体内を循環している。ああ、聞いて。フォックスダイはウイルス内のレセプターに設定された遺伝子配列と感染者の遺伝子が完全に適合した場合のみその感染者を殺害する。つまり特定の遺伝子を持つターゲットだけが発症するようになっているの。うん、分かってる。AT の社長もリキッドもそれで死んだ。アームズテック社だね、AT。 同時にこの仕組みはターゲット以外の生物を凶暴なウイルスから守っていた。スネーク、来て。あなたの体内のフォックスダイはこのレセプターが壊れてきているの。急激な老化による体内環境の変化が原因でウイルスが変異を始めている。左が正常な本来の姿をしたフォックスダイ、うん、右が今あなたの体内から採取した変異型のフォックスダイよ。なんかテカってるよ。髪が摩耗しだしているの。つまり変異型のフォックスダイは感染者の遺伝子配列がレセプターと完全一致しなくても発症する可能性がある。つまり相手を選ばず感染者を無差別に殺すウイルスになろうとしているの。フォックスダイはシャドウモセス事件以来あなたの体内のナノマシンコロニーで繁殖し空気中に散布され続けている。だけど対象者はすでに存在しないから感染しても発症する人はいなかったはず。うん。でもこのまま摩耗が進めば不特定多数の感染者に発症する殺人ウイルスになる。体内から取り除いたり殺すことは。それに抗体もない。レセプターが何パーセント壊れた時点でどれくらいの人間の遺伝子配列と一致することになるのかは分からない。だけど空気感染によって人々は確実にフォックスダイに侵されていく。あなたにより近しい人から命を落としていくことになるわ。人の個体を分かつ部分が摩耗しだすまでおそらく半年。いえ、もってあと3ヶ月。3ヶ月？お、また記録減っちゃったよ。皮肉なことだけどかわいそう。メタルギアの核発射を今まで食い止めてきたあなた自身が今度は最悪の兵器になりつつある。被害者の規模は正確にはわからない。壊れた鍵穴を開けてしまうのが人類の 1% なのか、それとも全てか。いずれにしろ3ヶ月後にはあなたは歩く殺戮兵器になる。私なら
今すぐあなたを隔離する。まだ終わってない。そうね、あなたにはまだやるべきことが残っている。期限まで3ヶ月ある。すべてを終わらせてから考えてもいい。それまでに俺が死を選べば変異体は活動を開始しない。ホストが死ねばウイルスも死滅する。ねえ、あと一つだけ教えて。最近病院に行った？ああ。その時注射か点滴を打たれた？それが？これを見て。これもあなたの体から出てきたの。私の知らない全く新しいタイプのフォックスダイ。最近誰かに入れられたものよ。心当たりはない？あの男。その新型のフォックスダイが急激に増殖を始めている。中身は？まだわからない。詳しくは調べてみないと。これをあげるわ。兵士たちのナノマシンから分泌されるものと同じ成分が含まれている。ナノマシンの感覚調整機能を抑制する薬よ。あなたの体内のナノマシンはシステムに干渉すると誤作動を起こす。それが発作という形で体に現れるの。発作がひどい時に打つといいわ。さすがナオミ。劇薬よ。廃人になりたくなければ過度な使用は控えて。一時的にあなたの気力は回復するかもしれないけど、繰り返し使っていればやがて回復量は落ちてくる。私はナノマシンに溺れ、ナノマシンに囚われた愚かな女。運命に束縛されてはいけない。そう言ったのは君だ。私は運命の束縛から逃れられない。ナオミ、俺なら君の運命も収束させられる。リキッドはどこだ？まだ教えられない。私を助け出してくれるまで。本当に知ってるのか？リキッドは昨夜たった。どこに向かった？交換条件よ。私は自分の意思ではここから出られない。どういう意味だ？監視されているの。リキッドは計画を修正した。システムを解除しただけでは彼の軍隊は内側から崩壊してしまう。だからシステムをそのままに支配することを選んだの。リキッドの目的はソップシステムの乗っ取り、そしてそれを利用した最強の軍隊の創造と最強の兵士による愛国者たちへの決起。リキッドはそれをこう呼んでいる。ガンズ・オブ・ザ・パトリオット。でーん。ガンズ・オブ・ザ・パトリオット。危ない。
おお、今当たってるだろ。クソ貴様か。いや、笑ってるのはあなたです。気持ち悪いんだよな、この顔変わんの。スネークに胸があるみたいに見えるの。